はい、じゃあ次いきます。じゃあ3問目。ちょっとすみません。前半2問で時間食いすぎちゃったんですけど、3問目。そうですね。次の2つの出力例のように端末の縁に跡を並べてください。で、こう出力例って何かというと、じゃあ、セルゲー出た。ちょっと待ってくださこれですね。こんな感じ。これ。もう一個が、これ。端末の形を変えても、縁にこう、きれいにアットマークを並べてください。これはシェルゲーボットではできないので、まあ、できたらスクリーンショットでも上げてください。で、別にうんこ並べてもいいです。はい。じゃあ、やってみてください。はい。これも法文、ファイル文は禁止です。もう一個余白あるように見えますけど、これはスクロールバーのようなんで、関係ないです。もうギリギリで、ピチッとお願いします。